じゃあこんにちは、はい、豊さん、はい、またちょっと審判問題がここに来て、なあ今年なんか審判のキーワードが出てくる試合が多いんですけれども、まあ、ちょっとそこら辺に目付けがいってんじゃないの、うん、神経質にいやでもねこれはね神経質にならずとも見ているファンみんなびっくりしたんですけれども、うん、これ、8月の28日日曜日の西武対オリックス戦京セラで起きたことなんですけれども、うん、あのおかわりくんがバッターボックスに行って、はい、球審が島田球審、うん、で最初山口県同郷なんですけれども、はい、比嘉投手だったんですよね、ピッチャーが7回でした。まあ、変則のね、はい、はい、そうです。で投げたところでハーフスイング取られたんですよ、おかゆくん詰めた。でも島田球審はそれを振ったということで、まずストライクのコールをしたときに、まあ、完全なボール球だったよね、はい、でおかわり君が止めて、はい、でもそれをハーフスイングとして島田球審が取ったということだよね。でそこで一回おかわり君が島田球審に、はい、いやで それ振ってないからちゃん聞いてよ、うん、一塁審判に行って、はい、振ったか振らないかって、うん、でちょっと詰め寄ったんですよね、うん、でベンチからもちょっと出てきたと。で、まあ、まずね、はい、ちょっと説明したいのは、はい、球審がスイングと認めたとしたら、はい、ストライクなんだよね。いやだからこう、あもうあ振った振ったと思ってストライクってジャッジしたら、はい、一塁にはもう聞けないわけよ。あよくキャッチャーとかがこうやってやったあれは審判がまだジャッジをしきれない時だよね、はい、その前なんですね、うんうん、でキャッチャーとかピッチャーがこうやってるのはそれは OK、まあ、聞いてくれっていうのをね、はい、だから抗議権は抗議権というかリクエスト権というか、はい、まあ、キャッチャーとピッチャーとかにいや振ったからちょっと聞いてくださいよっていうのはあるんだよ。ただ審判はそれは振ってないと思えば、はい、いや聞かないよっていうこともできるんだよ。あいや聞かない聞かない、ね、全然振ってませんよみたいな、はい、でもあちょっと怪しいかなって思うんだったら聞いてストライクかセーフかっていうのをジャッジして、ストライクって言えばワンストライクになるし、バッターは聞けない、バッターはね抗議権はないんだよ。そうなんですか。そうそうそう、スイングに関してな全くない。あだって自分がこうやってて聞いてくれって言えないでしょストライクって言われたらもう終わりなんだから。あそうなんですね。ああただその気持ちは分かるよね、俺もバッターだったから。聞いたことない。やちょっと待って、うん、聞いてよって先に言って、うん、あなたがジャッジするんじゃなくて、はい、まず疑わしかったでしょって、うん、聞いてよって言うのはあったよ。やっぱりありました。だけど審判がもうストライクって、はい、主審がストライクって言えば、はい、こっちがボールでもね、はい、ボールでもスイングって言われればストライクだし、うん、じゃああの時そのおかわり君には聞く権利はまあまあないっていうことですよね。そもそもまあ抗議権がないからね。抗議権が、あ抗議権っていうのは言っとくけど、はい、選手とかコーチとかないの、はい、監督しかないの。あそうなんですか、うん、審判に物を言えるのは。あそうなんですか、ね、そうそう。いやだから審判が出て行ってヘッドコーチだとか別のコーチが出て行っても、はい、来るなんて言われるでしょ、はい、戻されるでしょ、はい、だから監督しか抗議権はないの。うん、だからおかわり君が気持ちはわかるよすごく、うんうん、いやいや振ってないでしょって、まあ確かに映像見てたら、はい、まあ振ってない、はい、まあ、ここら辺で止めてるけどね、はい、聞いてくださいよって、うん、ね、はい、いやそれは気持ちはわかる、気持ちはわかるけどそれはできないんだよ審判は。ダメなんですね。ダメなんです。ただおかわり君もそのなんていうか喧嘩をしてはなくて、そうなのみたいな感じだったんですけど、それがちょっと島田球審はちょっとカチンとはやっぱり、いやいやそれはね、まあ、大勢こう周りが見てる、はい、やっぱ明らかに抗議をされてるっていう姿は、はい、審判は嫌うよね。自分のプライド的なものとか、まあ、プライド的なこともあるし、はい、なんで取り合わなきゃいけないのっていうこともあるし、気持ち的にね。もちろんそういうふうなことを感じない審判もいらっしゃるんですよね。例えばそんなにカッカならないというか、まあ、昔はね、うん、振ったとか言ってたら、うん、ちょっとな手が上がっちゃったんだよとかそういうのはあったよいい人だな。いやいい人なんだよでちょっと任しとけみたいな、はい、そんな感じの雰囲気があったんだよ、はい、次のボールとか言ってこれでやろうみたいな、チャラだみたいな。でキャッチャーが、うん、そらないよ言うて、なんかそこにはいろいろなものがあったんですね、まあ、なんかね、昔はね、なんかあったけど、
まあ、今はリクエストだとか、はい、コリジョンだとか、まあ、いろんなことがこうあって、うん、審判 の, その尊厳というかさ、はい、まあ、そういうの も正していこうというさ、はい、まあ、そういう風潮がありながら、はい、まあ、そういう風になってんのかなっていうような感じはするけどね。だとしたら、まあ、あのハーフスイングは、まあ、しょうがないと。しょうがない。ただその後なんですよね地面につくようなボール球をストライクとコールされ、さらに投げやりなジェスチャー、なんかこんな感じな、明らかにちょっと投げやりな、怒ってるみたいな、完全に怒ってる。で、まあ、そこでオカール君もあーって、まあまあでもあれはどうなんですか。もうしょうがないよね、ストライクって言われたらストライクなんだから。いや、だからそれはしょうがない。ただ島田が損してるのは、うん、はい、あれをストライクって感情的にジャッジされると、はい、もう周りから下手な審判だっていうレッテルを貼られるよっていうことだよね、はい、だからまあもちろんその人間だから感情的になることはあったとしても、うん、だけどそこはしっかりしたジャッジを求めたいよね、はい、いやそうですね、あれ明らかに。でもねメジャーではね、はい、岡島とか言ってたけど、はい、ああいうことをあからさまにやると、はい、やっぱそういうジャッジにされる時がある。ああ不利に働くってこと、ね、何を文句言ってんだと、俺がジャッジしてんだぞって。でもそのぐらいのプライドがないとジャッジできないよ。そうなんですか、うん、そりゃさ、はい、いちいち選手の要望を聞いてたんでさ、うん、そう持たないもん。でも上手い人は、うん、例えばその打席が仮に三振に終わったとしても、例えば島田さんあれ振ってましたって、うん、とかで見逃しの三振したらいっぱいですかねって、うん、ああいっぱいだなとか言って、ああそうですか分かりましたとか言っとくと、気は心でさ、はい、こいつさっき可愛いこと言いやがったなとか、うん、そういう感情になるでしょ。抗議したらストライク取られるんだから、いっぱいですかって認めるようなことを言うと、今度ボールって言ってくれるかも分からない。それも駆け引きの一つだよね。それも込みで野球っていう。いやだから、なんていうの、佐々木朗希がさ、はい、白井球審に詰め寄られた時に、うん、はい、あれは審判のあれにあるらしいね、あマニュアルが。あ、そうなんだ、うん、そういう不服な顔をするんじゃないとか、あからさまな態度を取るのは注意をしても構わないという、うん、なんか審判のあれにはあるらしいよね。あ、そうなん、聞いたけどね。あと例えばあの、まあ、ボール球をストライクと取られた、あれって例えば球団側がおかしいなと思ったら、あれは抗議を出すことって審判側にできるんですか。できるっちゃできる。できるけど もちろん変わらないですよね。ただまあ進化だからあれ、うん、だからそう見えたんです。いやそう、こう取ったとかボールかもわからない、かなりの落差がありましたみたいな。そうかもわからないです。なるほど、ね、そう、わからないよね。そうなのか。だからまあ確かにおかわり君の気持ち、はい、で感情的になられて、はい、あれをストライクに取られるとちょっと厳しいとは思うんだけど、はい、やっぱこうそういう魚でするとそういうことにもなってしまうということだよ、ね、そうなんですね、うん、あとなんかファンというか、まあ、見てると私もそうなんですけど、こういうことがあると、じゃあ例えば AI を導入した方がスムーズにいくんじゃないかっていうことにもなっちゃったりとか、まあ、スムーズだし、はい、公平だよね。はい、確かにそうすると、うん、じゃあ野球の楽しさがなくなるよねっていう意見ももちろんやっぱね、何でもそうだけど、人がやるから面白くて、うん、人がミスをするから面白いんだよ。うん、まあ、駆け引きっていうところもあったりとか、うん、だからそこを全部機械にしちゃうとさ、うん、つまんなくなっちゃうね。あとはその審判のなんかそういう例えば降格制度じゃないですけど、そういうなんか制度みたいなものを設けるとかってないんですか、その練習とか。いやまあ審判が豊富にいるんだったらいいけどさ、そんなにいないんじゃないの今。人手不足みたいな感じなだって周りからさ、はい、ね、野球ファンとして見てて、はい、あんなに抗議されて、はい、リクエスト間違えて、ね、審判の人ってやっぱ大変な職業だしさ、うん、周りから見ててなんかこうすごくストレスがたまりそうな職業じゃない、はい、やっぱ言葉も言えない、うん、言われるのは抗議、はい、も我慢しなきゃいけない。いや誤解まで、まあ、そうですね、誤解も慌てて言ってるから大変です、ね、で夏なんかチェンジがないわけだから、はい、ずーっと炎天下で立たされて、はい、ジャッジして、うん、ね、怪しいと思ったらリクエストして、はい、それが、え、間違えてたみたいな、覆ってた、はい、だから職業としては大変だよ。まあ確かにね、そうですね、だから人手不足じゃないのかなと思うんだよね。そういう意味では、そうか、だから、うん、まあ今いるその審判でなんとかやりくりを、うん、まあ、しなきゃいけないって。まあでもさ、なんていうの、みんな一生懸命やってんのよ。
で一生懸命やってる時に文句言われるとさ、虫の居所が悪かったらさ、もうね、あらとか、まあ、だからそれも人間的で人間臭くて面白いじゃない。なんか俺は面白く思っちゃうんだよ。だからそれはおかわり君は気の毒だなと思ったけど、もしかしてね、あの打席になんかあれがきっかけで、うんうん、あるじゃないですか、タイトルが取れなかったとかになっちゃったらっていう、まあ、だけどそれがなんかもののストーリーになってさ、はい、なんかすごく楽しいかなと思う。なるほどね。でもああいう方の審判の方は今後もああいう感じなんですかね、ジャッジ的には。だから何か波乱が起きそうなそんな予感がするよね。そうですね。いやまあだけどそれが人間的で面白いっていう、うん、まあただ本当に公平にね、ある程度って言ったら変だけども、まあ正確にジャッジをしてほしいとは思うけど ね、うん、選手とかもよくほら怒りを鎮めるアンガーマネジメントってあるじゃないですか、うん、そういうの一般の方もね、選手とかも受けますけど、どうでしょう、審判の方もアンガーマネジメントを受けてみるっていうのはこれを受けにいかがでしょうか。でもね、そんなゆっくりした気持ちでねジャッジできないって。そうか、150キロの球を正面で見るんだから確かにそうか。それでチップしたら顔面に当たるんだから。まあそうですね、集中力とね。ほんで1点取るときに、はい、ね、アウトかセーフかって、まあリクエスト制度があるから、はい、それはねカメラがジャッジしてくれるかもわかんないけど、はい、とりあえずはジャッジしなきゃいけないわけだから。そうですね、まあ、ぼーっとしてたんじゃゆっくりしてたんできないよ。ダメか。大変な職業だから本当に。そうですね、うん、大変な、まあお互いにリスペクトし合って。まあそうだね、うん、でもおかわり君はちょっとかわいそうだったけどね。やっぱりそうですよね。そうそうそう